なんだ。タコ。お、イカイカ。やばい、なんか。あ、抜けた。切れた。うっそ。なんだ今の。イカの引きだったな、絶対。今絶対イカの引きだったな。めちゃんこでかくない今の。いくらだったら。最初絶対動かん。寝がかりみたいな感じで。リフトしたら、少しずつリフトできて。いきなり気づいてガガガガガって走ってグイングインで、バリ寄ったな。え、今のでかくない？やばいぞ。え、絶対でかいだろ、今の。でかいパターンだな、最初動かんで。いきなり動き出すの。くっそ、なんでバレた？侍です、今日、今日のポイントは、まあ結構長い防波堤で、まあ、シャローポイントも1メーターぐらいのシャローポイントもあったり、でまたディープ水深15から17ぐらいもあるんかな、まあ、そういうぐらいのディープのポイントもある、まあ結構長いポイントなんで、シャローとディープのポイントを乱眼して、シャローに入っているのかディープなのか、まあ、ちょっと投げてみて雰囲気を掴んでいきたいと思います。今日のタックル、ストイスト AGS84M、リールがセルテート LT2500S、ラインが3ラインの B エギ ULT8 の 0.65 で、リーダーがショックリーダー FC ハードの2号、エギはキストンエギシャープ 3.8 の V1 です。まあこういう防波堤とかは結構サイトで見えたりとかもするんで、まあ、エギ投げて追っかけてくるか、まあ、確認したり、シャローにいるかな、シャロー入ってるかな、結構このランガンがタイムロスするんで、シャローかディープか狙いをしっかり定めよう。いないかな、まあ、今日は夕間詰め狙い、夕間詰めって言ってももう完全に日が落ちて、まあ夜中8時9時狙い、見え苦しいことに親子連れが、私のチャンネル赤侍チャンネル見てますよって挨拶しに来てくれた。あ、嬉しいですね、こういうのがなんか、まあ、寝ずに編集したり試合逃しながらも動画回してて、もう本当に YouTube、続けててよかったって思いますね。あの親子連れ今日釣れるかな、ちょっと私はちょっとディープ諦めてちょっとシャローにちょっと行きたいと思います。でシャローダメだったらまた戻ってきてディープ触って、ちょっと日がまだあるうちにポイント確かめたいです。よっしゃ、来ました、シャローポイントで。やばいやばいやばい、ちっちゃいな。
あーちっちゃいな。でちっちゃい。抜けるか。よっしゃ。まず一杯目。シャロー地帯でエギシャープ 3.8 の V1 のパープルピンクグロー、赤かな白かな、白だな、白ですね、白のね。